ママが言ってたんだけど、ばあばって貧乏なんでしょ。孫の無邪気な声が、静まり返ったりビングに響き渡ります。私の手が思わず止まりました。冬休み初日の午後、玄関先で孫を抱きしめた時のぬくもりが、まだ胸に残っています。ばあば、と駆け寄ってくる小さな姿を見て、この日をどれほど楽しみにしていたことか。夫の和夫萌え顔でよく来たなと声をかけ、家族団らんの時間が始まるはずでした。テーブルには朝から仕込んだ手料理が並んでいます。ことことに込んだ肉じゃが、一つ一つ丁寧に作ったコロッケ、滑らかな茶碗蒸し、湯気が立ち上る料理を見つめながら、全部ばあばが作ったのよ。好きなもの、たくさん作っちゃった。そう伝えたとき、孫は首をかしげていました。そして、息子夫婦が到着し、嫁のミサが料理を一別します。あら、手作り。小さくつぶやいた声に違和感を覚えました。孫がテーブルを見つめ、不思議そうに聞いてきます。ねえママ、これ食べるの？ミサは曖昧に答えます。まあ、ばあばが作ってくれたから。その時です。孫の口からあの言葉が飛び出しました。でもさ、ばあばって貧乏なんでしょ。ママが言ってた。時が止まったように感じます。箸を持つ手が中で固まりました。誰も料理に手を伸ばしません。和夫が困惑した表情でミサを見つめています。私は静かに立ち上がりました。そうですか。背を向けた瞬間、暖かかったはずの部屋が急に冷たく感じられます。ミサが慌てたように言い繕います。あら、子供は正直だから。息子の直哉が申し訳なさそうに声をかけてきます。母さん、気にしないで。けれど、彼も料理には手を伸ばしません。孫が無邪気に提案します。僕、外で食べたい。ファミレス行こうよ。ミサが即座に賛同しました。そうね、それがいいわ。湯気が立ち上る料理を誰一人として口にしようとしない。この光景が胸に突き刺さります。私は森田めぐみ、62歳。保育士として31年間、地域の子供たちと共に過ごしてきました。決して楽な道ではありませんでした。仕事と子育ての両立、毎日が慌ただしく過ぎていきます。それでも子供の笑顔のためと、ただひたすらに働き続けてきたのです。直哉の教育費は、大学まで総額650万円。結婚資金として200万円。孫が生まれた時には50万円の出産祝い。毎年の誕生日やクリスマスには、約30万円分のプレゼント。これまで、どれだけの思いを込めて支えてきたことか。けれど、ミサの価値観は明確です。年収がすべて、保育士なんて発給。夫と築いた小さな一戸建て、手入れ下には、心を込めた手料理。質素でも、幸せな日々だと信じていました。しかし、息子家族の目には、それが貧乏と映っていたのです。翌日の午後、買い物から戻ると、リビングから声が聞こえてきます。玄関でそっと息を潜めると、ミサと孫の会話が耳に入ってきました。ねえママ、なんでばあばの家って古いの？ミサが答える声が、妙に明るく響きます。だって貧乏だから。保育士なんて安い仕事してたからよ。孫が無邪気に続けます。ママのパパとママの家は新しくて大きいよね。そうよ。うちの両親は立派な仕事をしてるから。比べちゃダメよ。孫の次の言葉が胸に突き刺さります。じゃあ、ばあばは立派じゃないの。ミサが笑いながら答えました。まあ、コマモルリの延長みたいなものだから。手が震えます。買い物袋を握る指先に力が入りません。背後から和夫の気配を感じました。夫も聞いていたのです。握りしめた拳が彼の怒りを物語っています。ミサの声が続きます。
お母さんには感謝してるけど、正直、経済的には頼りにならないわよね。保育士という仕事。31年間、子供たちの笑顔のために尽くしてきた日々。それがコマモルリの延長だと、安い仕事だと、涙がこみ上げそうになるのを必死で答えます。その夜、私は直哉に伝えました。今日、ミサさんの話を聞いてしまったの。直哉が言葉に詰まります。母さん、それは、私の仕事はそんなに価値のないものだったの。直哉の返答がさらに心を傷つけます。いや、でも正直、母さんたちの経済力では、和夫が割って入りました。直哉、それは母さんに対する侮辱だぞ。父さんまで。俺は事実を言ってるだけだよ。事実。息子の口から出た、その一言。私たちの生活が事実として貧しいと、そう言っているのです。直哉が続けます。俺たちは子供にいい教育を受けさせたいんだ。そのためには。それで、私が貧乏だと。そういう意味じゃないけど。でも、ミサの実家は医者でさ。比べたら、母さんたちは。その、質素だよね。質素、貧乏という言葉を避けた、せめて物配慮なのでしょうか。けれど、その言葉の裏にある意味は同じです。翌朝の食卓で、孫が無邪気に言いました。ばあば、おもちゃ買いって。ばあばのお小遣いで買えるものならね。と答えると、孫が不満そうに言います。ママが言ってた。ばあばはお金ないから、高いもの買えないって。ミサが笑いながら付け加えます。あら、子供は正直だから。孫が続けました。ママのじいじとばあば、いつも高いおもちゃ買ってくれるよ。ばあばは貧乏だから、安いものしか買えないんでしょう。和夫が声を荒げかけます。おい、そういう言い方は。ミサが遮りました。お父さん、子供に嘘は教えられませんから。私は何も言わず、キッチンへと向かいます。シンクに手をつき、深く息を吸いました。昼過ぎ、ミサと直哉の会話が、また聞こえてきます。ねえ、お正月の集まり、私の実家でやりましょう。こんな狭い家じゃなくて。直哉が躊躇する声。それは、母さんたちに悪いだろ。でも、うちの両親の家の方が広いし、料理も豪華よ。それに、正直、お母さんの料理、子供が食べたがらないし。その言葉を聞いた瞬間、何かが心の中で音を立てて崩れていくのを感じます。2階の部屋に上がると、和夫が追いかけてきました。めぐみ、大丈夫か？涙が、ついに溢れます。もう、限界かもしれない。和夫が私の肩を抱きました。俺もだ。これ以上、お前が傷つくのを見ていられない。31年間、子供たちのために尽くしてきた仕事。息子のために注いできた愛情。家族のために作り続けてきた手料理。それらすべてが否定されているように感じます。けれど、ミサも直哉もまだ知りません。私たちには誰にも話していないもう一つの顔があることを。最終日の朝が訪れます。キッチンで朝食の準備をしていると、リビングからミサの声が聞こえてきました。ねえ、お母さんたちからの援助って、もう必要ないわよね。手を止めて、耳を澄まします。直哉が戸惑いながら答えます。今まで、いろいろ助けてもらってたけど。でも、私の両親が援助してくれるって言ってるし。ミサの声が続きます。正直、お母さんたちの援助なんて、スズメの涙じゃない。スズメの涙。その言葉が胸に突き刺さります。それより、うちの両親の方が全然。富佐が言いかけた後、決定的な言葉を口にしました。貧乏な人からの援助って、正直、負担に感じない。
直哉が慌てて言います。それは、言い過ぎだろ。でも事実でしょ。年金生活なのに、無理して援助してもらうのも。廊下で立ち尽くす私の横に、和夫が静かに立っています。夫もすべて聞いていました。和夫が小さくささやきます。めぐみ、もう我慢する必要はない。私はうなずきました。もう限界です。これ以上、この屈辱に耐えることはできません。帰り際、ミサが形だけの感謝を述べます。お母さん、いろいろありがとうございました。孫が手を振ります。ばあば、またね。直哉が言いました。母さん、父さん、また来るよ。私は静かに答えます。車が見えなくなるまで、玄関先で見送りました。そして、ゆっくりとドアを閉めます。リビングに戻ると、冷蔵庫の中に誰も口をつけなかった料理が残っています。タッパーに詰められた肉じゃが、コロッケ、煮物。それらを見つめながら、つぶやきました。私は、貧乏なのね。和夫が近づいてきます。めぐみ。でも、本当にそうなのかしら。夫の目を見つめると、そこには同じ決意が宿っています。その夜、私は書斎の引き出しを開けました。古い封筒、通帳、証券、様々な書類が整然と並んでいます。長年、大切に保管してきたものたち。和夫が後ろから覗き込みます。めぐみ、どうするんだ。もう、援助は一切やめます。それだけか。私は振り返りました。いいえ。彼らに、本当の意味での貧乏を教えてあげましょう。机の上に、一つずつ書類を並べていきます。まず、祖父から相続した土地の権利書。都心から少し離れた場所ですが、評価額は2500万円になります。次に、銀行の通帳。長年コツコツと貯めてきた貯蓄、1800万円。保育士の給料は決して高くありませんでしたが、無駄遣いをせず、少しずつ積み重ねてきました。そして、退職金の通帳、800万円。まだ一度も手をつけていません。さらに、投資信託の明細書。和夫と相談しながら、堅実に運用してきたもの。現在の評価額は1200万円です。和夫が隣でつぶやきます。総資産、約6300万円か。私たちは質素に暮らしてきたけれど、貧乏じゃない。和夫がうなずきます。そうだ。そして、直哉たちは、私たちの援助で成り立っていたんだ。私は電卓を手に取り、これまでの援助額を計算し始めます。直哉の大学費用、650万円。結婚資金、200万円。マイホームの頭金援助、300万円。贈与契約書は作成していません。これは重要なポイントです。毎月の生活費補助、月5万円。これを5年間続けてきました。300万円になります。孫への親書。出産祝い50万円。毎年の誕生日やクリスマスのプレゼント。年間約30万円を3年間。90万円です。総額、1540万円。これだけの援助を、スズメの涙と言ったのね。和夫が私の肩に手を置きます。めぐみ、本当にやるのか。もう決めたわ。翌朝、私たちは弁護士事務所を訪れました。応接室で、弁護士が書類に目を通します。なるほど。すべての援助を停止されるんですね。はい。これまでの援助内容を整理していただけますか。弁護士がメモを取りながら言います。かなりの額ですね。これをすべて停止すると。そうです。そして、マイホームの頭金300万円には、贈与契約書がありません。弁護士が顔を上げました。では、貸付金として返済請求も可能ですが、それは最後の手段として、まずは、
すべての援助停止から始めます。書類を受け取り、次に銀行へ向かいます。窓口で手続きを進めながら、銀行員が確認します。毎月5万円の定期送金を停止されるんですね。はい。そして、私名義で積み立てていた孫の学証券も、受取人を変更したいのですが、かしこまりました。学証券300万円。受取人を孫から私自身に変更します。和夫が小声で言いました。これで、直哉は自分たちの収入だけで生活することになる。貧乏の本当の意味を知るでしょう。帰宅後、スマホを手に取ります。直哉へのメールを丁寧に、しかし冷徹に綴っていきます。直哉へ。先日の冬休みの件、いろいろと考えました。指が画面の上を滑ります。ミサさんと孫から貧乏という言葉を何度も聞き、あなたからも質素という言葉を聞きました。確かに、私たち夫婦は贅沢な暮らしはしていません。保育士という仕事も高級ではありませんでした。しかし、これまで私たちがどれだけあなたを援助してきたか、本当に理解していましたか？援助の詳細を一つ一つ書き連ねていきます。貧乏な私たちがこれだけのことをしてきました。でも、もう必要ないようですね。ミサさんのご実家が裕福で援助してくださるとのこと。それなら、私たちのスズメの涙の援助は不要でしょう。最後の一文を打ち込みます。本日より、すべての援助を停止させていただきます。貧乏な私たちに、これ以上の負担は無理です。母より、送信ボタンに指を置き、和夫を見上げます。和夫が静かにうなずきました。私は、ボタンを押します。これで、始まるな。和夫がつぶやきます。本当の戦いが、メールの送信完了を示す音が、静かな部屋に響きました。メール送信から、わずか10分後、スマホが鳴り響きます。画面には直哉の文字が表示されています。和夫が横から覗き込みました。出るのか。私は首を横に振ります。今は、まだ。着信音が止み、すぐにまた鳴り始めます。3回、4回、5回。直哉からの着信が続きます。しばらくして、メッセージが届きました。母さん、電話に出てください。話があります。私は返信しません。今、言葉を交わせば、また情に流されてしまうかもしれません。翌日の午前中、予約していた銀行の個室ブースに通されます。担当者が資料を確認しながら言います。森田様、本日は各種名義変更のご相談ですね。はい、お願いします。承知いたしました。手続きを進めながら、担当者が別の書類を取り出します。それから、こちらの定期預金についてですが、画面に表示された残高を見て、和夫が小さく息を飲みます。これは、ご子息様には開示されていない口座ですね。残高500万円です。私は静かに答えます。はい。直哉には知らせていません。担当者が確認します。こちらも何かご変更されますか？いえ、これはそのまま保持します。ただし、今後も直哉には開示しないでください。すべての手続きが完了し、銀行を後にします。和夫が隣を歩きながら言いました。これで、直哉への金銭的な流れは完全に止まったな。これからは、自分たちの力だけで生活してもらいます。午後、私たちは再び弁護士事務所を訪れました。前回とは別の資料を持参しています。先日は、ありがとうございました。私が挨拶すると、弁護士が応接室に案内してくれます。本日は、追加のご相談ですね。はい。マイホームの頭金300万円について、もう少し詳しくお聞きしたいのです。弁護士が資料を広げます。こちらの件ですが、
贈与契約書が存在しないため、法的に渡付金として扱うことが可能です。返済を要求することもできるのでしょうか。はい。ただし、状況によっては贈与とみなされる可能性もあります。証拠となる記録はお持ちですか。和夫が封筒から通帳のコピーを取り出します。これが当時の振込記録です。弁護士が確認し、うなずきます。振込の際、貸付や返済といった文言の記載はありませんね。当時はそこまで考えていませんでした。しかし、口頭での約束があった場合、それを立証できれば貸付金として請求可能です。私は深く息を吸います。今すぐには請求しません。ただ、可能性として残しておきたいのです。承知いたしました。必要な書類を準備しておきます。帰り道、和夫が言います。めぐみ、本当にそこまでやるのか。わかりません。でも、準備だけはしておきたいの。そうだな。夕方、支度に戻ると、留守番電話に3件のメッセージが入っています。すべて直哉からです。一つ目を再生します。母さん、なんで電話に出ないんだよ。メールの意味がわからない。援助を止めるって、どういうことだ。声が焦りで震えています。二つ目のメッセージ。母さん、頼む。話を聞かせてくれ。ミサのことは謝る。だから、援助だけは。三つ目は、さらに切羽詰まった声でした。母さん、銀行から振り込みが停止されたって連絡が来た。本当なのか、今月の生活費、どうすればいいんだ。和夫が呆れたように言います。援助がなければ、生活も成り立たないのか。私は留守番電話を消去します。気づくのが遅すぎたわね。その夜、パソコンの前に座り、これまでの援助記録をすべて表にまとめます。日付、金額、用途、すべてを明確に記録していきます。和夫がコーヒーを入れて持ってきてくれました。徹底的だな。これは必要なことよ。もし法的な手続きが必要になった時のために、表を完成させ、印刷します。A4 用紙3枚にわたる、詳細な援助記録。これだけのことをしてきて、スズメの涙と言われたのね。和夫が私の肩に手を置きます。めぐみ、お前は十分すぎるほど、母親としての役目を果たしてきた。でも、それは当然のことだと思われていたのね。翌朝、再び直哉から電話が入ります。今度は出ることにしました。母さん、やっと出てくれた。直哉の声が受話器から響きます。私は静かに答えます。どうしたの？どうしたもこうもないだろ。援助を止めるって、本気なのか？本気よ。そんな待ってくれミサのことは謝る。あの時の言葉も悪かった。謝罪ではお金は出ませんよ。電話の向こうで、直哉が息を飲む音が聞こえます。母さん、そんな言い方。私は続けます。それに、私たち貧乏ですから。スズメの涙の援助しかできませんし。母さん、ミサさんのご実家に頼ればいいじゃない。医者で裕福なんでしょう。直哉が言葉に詰まります。それが向こうも、今は余裕がなくて。まあ、そうなの。では、あなたたち夫婦で頑張ってください。私は静かに、しかし明確に言います。直哉、あなたは私たちを貧乏だと言った。ミサさんはコマモルリの延長だと笑った。孫は安いものしか買えないと言った。それは、その貧乏な私たちに、まだ援助を求めるの。長い沈黙の後、直哉が小さく言います。母さんたちは、本当は貧乏じゃないんだろ。さあ、どうでしょうね。電話を切ります。和夫が横で微笑みました。よく言った。もう、後戻りはしません。窓の外を見つめながら、私は新しい人生の始まりを感じています。援助停止から
1ヶ月が経ちます。直哉からの電話は日に日に増えていきますが、私は一切応答しません。留守番電話には、次第に切羽詰まったメッセージが残されるようになります。母さん、家賃の支払いが厳しいんだ。少しでいいから。光熱費の請求が来たどうすればいいんだ。母さん、頼む。電話に出てくれ。和夫が横でつぶやきます。月5万円がなくなっただけで、ここまで困窮するとはな。それだけ、私たちの援助に依存していたということよ。2ヶ月目に入ると、メッセージの内容がさらに深刻になります。母さん、このままじゃローンが払えない。家を失うかもしれないんだ。その言葉を聞いて、和夫が言います。そろそろ、真実を知る時が来たようだな。3ヶ月目のある日、玄関のチャイムが鳴り響きます。インターホンの画面には、やつれた表情のミサが映っています。和夫と目を合わせ、私はドアを開けました。お母さん。ミサの声が震えています。以前の傲慢さは、どこにも見当たりません。あら、ミサさん。どうしたの？お願いします。援助を再開していただけませんか？私は表情を変えずに答えます。あら、貧乏な私に何か。ミサの顔が青ざめます。あの時は、本当にすみませんでした。コマモルリの園長の仕事をしていた私に、何の用かしら。ミサが言葉に詰まります。涙が頬を伝っていきます。リビングに通し、向かい合って座ります。和夫も隣に座りました。ミサさん、あなたは私を見下していた。孫にまで貧乏だと教え込んだ。ミサがうつむきます。申し訳ございません。でも、本当に貧乏だったのは誰かしら。ミサが顔を上げます。困惑した表情ですが。私は続けます。あなたの実家会社だから偉い。でも、援助できないじゃない。それは、私は保育士で発給。でも、1500万円以上援助してきたわ。ミサの目が見開かれます。1500万円。そうよ、直哉の教育費から、あなたたちのマイホームの頭金、毎月の生活表助まで、すべて合わせれば、それだけの額になるの。和夫が資料を取り出します。これを見てください。ミサの手に、詳細な援助記録の表が渡されます。日付、金額、用途が細かく記載された3枚の資料。ミサの手が震えています。これがお母さんたちの、スズメの涙の援助よ。ミサが泣き崩れそうになります。知りませんでしたこんなに。直哉も知らなかったの。はい。月5万円だけだと思っていました。私は立ち上がり、書斎から別の書類を持ってきます。ミサさん、もう一つ教えてあげましょう。テーブルに広げたのは、通帳のコピー、土地の権利書、証券の明細です。これが、私たちの資産よ。ミサが書類を見つめます。その表情が、驚愕に変わっていきます。祖父から相続した土地、評価額に1500万円。長年の貯蓄、1800万円。退職金、800万円。投資信託、1200万円。和夫が静かに言います。総資産、約6300万円だ。ミサが絶句します。そんな、じゃあ、お母さんたちは、私は冷静に答えます。そうよ。私たちは貧乏じゃない。ただ、質素に暮らしていただけ。でも、どうして、無駄遣いをせず、コツコツと貯めてきたの。そして、その一部をあなたたちの援助に使ってきた。ミサが頭を抱えます。私は、なんてことを。あなたたちは私たちを貧乏と呼んだ。でも実際には、その貧乏な私たちの援助で、あなたたちの生活は成り立っていたのよ。沈黙が部屋を支配します。しばらくして、ミサが震える声で言いました。
お母さんお願いします。せめて月3万円だけでも。私は首を横に振ります。お荷物にはお金はありません。あなたたち、私を貧乏なお荷物だと思っていたんでしょう。ミサが顔を上げます。そんなこと、言ったわよね。貧乏な人からの援助は負担だと。ミサが言葉を失います。ならば、お荷物はもう何もしません。カズオが続けます。我々に頼るのは筋違いだろう。ミサが椅子から滑り落ちそうになります。お母さん、お父さん。私は立ち上がります。これからは、あなたたち夫婦の力で頑張ってください。お願いします。子供のためにも。私たち貧乏な夫婦は、自分たちの老後を楽しみますから。ミサを玄関まで送り、静かにドアを閉めます。外から、ミサの泣き声が聞こえてきますが、私は振り返りません。カズオが私の肩を抱きました。よくやった。これで終わりじゃないけれど。さらに1ヶ月後、内容証明郵便が直哉の家に届きます。弁護士を通じて送付した正式な書面です。内容は、マイホームの頭金300万円についての返済要求、または、マイホームの名義に私の共有持ち分を設定する提案。翌日、直哉から電話が入ります。母さん、本気なのか？私は冷静に答えます。本気よ。でも、これじゃ家を手放すことになるかもしれない。それは、あなたたちの問題でしょう。母さん。直哉。あなたは私たちを見下した。ミサさんは私の仕事を侮辱した。孫は私を貧乏だと笑った。電話の向こうで、直哉がおえつを漏らします。その結果が、これよ。わかった、わかったよ。全部、俺たちが悪かった。今更謝られても、信用できません。電話を切ろうとすると、直哉が叫びます。待ってくれ。ミサが、毎日泣いてるんだ。それは、自業自得というものよ。母さん。私は最後に告げます。直哉。本当に貧しいのは、お金がないことじゃない。心が貧しいことよ。それを理解するまで、私たちはもう何もしません。電話を切ります。カズオが隣で言いました。これで、連中も理解するだろう。そうね。ようやく。窓の外を見つめながら、私は深く息をつきます。長い戦いでしたが、ようやく終わりが見えてきました。そして同時に、新しい人生の始まりも感じています。縛られない、自由な日々が。それから半年が経ちます。私とカズオは、温泉旅行の露天風呂に浸かっていました。山々の緑が目の前に広がり、心地よい風が頬を撫でていきます。こんなに自由な時間があるなんて。カズオが隣で微笑みます。これが本当の幸せだな。援助のことを気にせず、自分たちのために使える。月に一度の国内旅行。美味しい食事。趣味の陶芸教室。夫婦でのグルメ巡り。以前、直哉に送っていた月5万円を、今は自分たちの楽しみのために使っています。旅館の部屋に戻ると、スマホに一件のメッセージが届いていました。差出人は、孫です。ばあば、会いたい。お願い。カズオが画面を覗き込みます。どうする？私は少し考えてから返信します。いいわよ。来週の土曜日、家においで。約束の土曜日、玄関のチャイムが鳴ります。ドアを開けると、一人で立つ孫の姿がありました。少し背が伸びて、小学3年生になっています。ばあば、ごめんなさい。孫の目が潤んでいます。どうしたの？僕、ばあばのこと、貧乏だって言った。でも違ったね。リビングに通し、向かい合って座ります。孫が続けます。
ママが全部話してくれた。ばあばがどれだけ頑張ってくれたか。そう。ばあばの作った料理、食べたかった。本当はすごく美味しそうだった。私は微笑みます。じゃあ、今日、一緒に作りましょうか。孫の顔が明るくなります。キッチンで、孫と並んで料理を作ります。肉じゃがの作り方を教えながら、私は問いかけます。ねえ、お金持ちって何だと思う？孫が考え込みます。お金がいっぱいある人。それだけじゃないの。心が豊かな人よ。心が豊か。人を大切にできる人。感謝できる人。そういう人が本当に豊かなの。孫が真剣な表情で聞いています。僕のパパとママは心が貧しかったの？私は優しく答えます。そうじゃないわ。ただ、大切なことを忘れていただけ。大切なこと。感謝する心。人を思いやる心。それがあれば、誰でも豊かになれるのよ。出来上がった肉じゃがを3人で食卓を囲んで食べます。孫が嬉しそうに言います。おいしい。やっぱりばあばの料理、最高だよ。和夫が笑います。そうだろう。ばあばの料理は世界一だからな。食事の後、孫を駅まで送ります。別れ際、孫が私を抱きしめました。ばあば、また来てもいい？もちろんよ。いつでもおいで。僕、心が豊かな人になりたい。私は孫の頭を撫でます。なれるわよ。きっと。帰宅後、リビングのソファに座り、窓の外を眺めます。夕日が庭の木々を優しく照らしています。あの日、貧乏という言葉に深く傷つきました。けれど、その経験が教えてくれたことがあります。人を経済力だけで判断してはいけない。職業に貴賤はない。保育士も医者もそれぞれの価値がある。質素な暮らしと貧しさは違う。本当の豊かさは心の中にある。私は保育士として31年、子供たちを育ててきました。その仕事をコマモルリの延長だと言われたとき、本当に悔しかった。でも、今は胸を張って言えます。私の仕事は誇りです。和夫が隣に座ります。めぐみ、幸せか？今が一番幸せよ。俺もだ。貧乏と言われた私たち。でも、今が一番豊かね。夕日を二人で眺めながら、静かな時間が流れていきます。もしあなたが理不尽な扱いを受けているなら、自分を守る権利があることを思い出してください。あなたの価値は、お金の額では決まりません。心豊かに生きることこそ、最大の勝利です。人生で本当に大切なものは、目に見えません。愛、感謝、誇り、自由。それこそが真の財産なのです。私、森田めぐみは、完全な勝利を手にしました。そして、何より大切なものを守り抜いた。自分自身の尊厳と、心の豊かさを。数週間後、孫が再び訪ねてきました。今度は直哉と美沙も一緒です。三人とも、以前とは違う表情をしています。直哉が深く頭を下げます。母さん、父さん、本当に申し訳ありませんでした。美沙も涙を流しながら謝ります。お母さん、私が間違っていました。私は静かに答えます。わかったのなら、いいのよ。その日の夕食は、みんなで私の手料理を囲みました。孫が嬉しそうに言います。やっぱり、ばあばの料理が一番だね。美沙が涙ぐみながらうなずきます。本当に、美味しいです。テーブルを囲む家族の笑顔。これこそが、本当の豊かさなのだと感じます。この物語が少しでも心に響いたなら、チャンネル登録高評価で応援いただけると嬉しいです。そして、あなたやご家族の未来への思いも、ぜひコメント欄では勝ち合ってくださいね。